皆さん、こんにちは。医誠会国際総合病院糖尿病内分泌代謝内科医師の森田です。今日は糖尿病チームから治せる糖尿病のお話をさせていただきます。医師管理栄養士、健康運動指導士、看護師、薬剤師、臨床検査技師の順番でお話しいたします。動画を見ている方は、いいねと思ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。私からは、1番、糖尿病について、2番、寛解について、3番、寛解に至る仕組み、4番、寛解になる人の割合、5番、実例紹介の内容でお話しいたします。今日は治せる糖尿病の話ですが、医学的には糖尿病の治癒とは言わず、寛解という言葉を使います。広辞苑では治癒とは病気や怪我が治ることを指し、寛解とは病気そのものは完全に治癒していないが、症状が一時的または永続的に軽減または消失することとなっています。治癒といえば、今後も糖尿病になることはないということになりますが、実際はそうではなく、2型糖尿病の人が生活習慣の改善、減量によって一旦正常の血糖になっても、生活習慣が乱れ、体重がリバウンドすると、糖尿病の状態に逆戻りします。そのために、寛解という言葉を使っており、この2つの状態は異なります。寛解には基準があります。直近1、2ヶ月の血糖値の平均を示すヘモグロビン A1C が6.5%未満で、これを3ヶ月間維持、そして薬を飲んでいない状態です。ここで糖尿病についての説明をいたします。糖尿病には4つの種類があります。1型糖尿病はインスリンが膵臓から出なくなり、生存のためにインスリン治療が必要になります。2型糖尿病は遺伝と生活習慣の両方が関係しており、日本人の糖尿病の95%がこれにあたります。他には、妊娠時に見つかった糖尿病や、その他、肝臓や膵臓などの病気や、薬などによって引き起こされる糖尿病があります。今回はこの2型糖尿病についての話になります。糖尿病は良好に治療されれば特に問題ありませんが、血糖不良の状態が長く続くと、神経障害、網膜症から失明、腎臓の機能が低下する腎症から透析、足のえそ、脳卒中、狭心症といった合併症が起きてしまいます。上の段の合併症、3つの文字の1文字を取って、しめじと覚え、下の段の合併症の3つの最小の1文字からえのきと覚えます。それでは、糖尿病が寛解する仕組み、メカニズムについて簡単に説明します。1つ目、ベータ細胞というのは、膵臓に存在するインスリンを分泌する細胞の名前で、糖尿病になるとこの細胞の働きが低下して、インスリンの量が減ります。二つ目のインスリン感受性は、インスリンの体の中での効き具合を意味しており、体の脂肪組織が増えることで、インスリンの働きが低下します。この二つの状態が良くなることによって、寛解が起こりますが、そのためには、食事療法、運動療法に取り組み、体の脂肪組織の減少が必要になってきます。それでは一体どれくらいの人が寛解するのかについてお話しします。日本の2型糖尿病患者さん4万8000人を1989年から
2022年の間、寛解したかどうか調査して、寛解の割合と寛解しやすい人の特徴について調べた研究が今年発表されました。それによると、糖尿病患者さんのおよそ100人に1人が寛解しており、1年間の減量の幅が5%以上の人は40人に1人、10%以上の人では20人に1人が寛解となっていました。また、寛解しやすい人の特徴、糖尿病が治りやすい人の特徴は、糖尿病と診断されてからの期間が短い、糖尿病の血糖コントロールが良い状態、体重が重たい人、減量の幅が大きい人、薬物治療を受けていない人ということが分かりました。それではここから、当院での糖尿病が寛解した人、治った人の実例を紹介します。まず1人目の方ですが、A さん、40代女性。健康診断で血糖高値を言われて来院されました。初診の時の体重が75キロ。ここ1、2ヶ月の血糖の平均を示すヘモグロビン A1C が7.5%でした。糖尿病の薬は開始せず、食事療法、運動療法を開始し、その後4ヶ月間で体重が11%減り、ヘモグロビン A1C6.2% となり、8.2キログラムの減量です。そこから4年半現在まで寛解を維持しています。2人目の方は、B さん、50代女性で、総合内科に肝機能障害で通院中に血糖が上昇してきたので、糖尿病内科に来院されました。その時の体重が122キロ、ヘモグロビン A1C が7.9%で、糖尿病の薬物治療を併用しながら、食事療法、運動療法を開始したところ、1年後に17%、約20キログラム減量され、内服治療を中止し、ヘモグロビン A1C が5.8%となり、寛解に至り、その後、現在まで4年以上維持しています。3人目の方は C さん、20代後半の男性で、健康診断で高血糖を指摘されて来院されました。その時、ヘモグロビン A1C は9.2%で、その時の体重は60キロでした。ヘモグロビン A1C 9.2%という値は、血糖の平均が200以上ということになります。この年代で糖尿病と分かった場合、1型糖尿病の可能性がありましたが、検査を行った結果、2型糖尿病と考えられました。薬物療法を併用しながら、食事療法、運動療法を開始したところ、この方は厳しい食事制限と負荷の強い筋力トレーニングに取り組み、2ヶ月間で16%、10キログラムの減量を達成し、糖尿病薬を中止、ヘモグロビン A1C、6.1%で寛解となり、それ以降1年半寛解を維持しています。最後の4人目の方は D さん、50代後半の男性です。10年ほど前に糖尿病を指摘され、糖尿病薬と食事療法、運動療法が開始されました。血糖は良好でしたが、長い間体重が100キロ台でした。2年半前から減量に取り組み始め、その後8ヶ月間で16%、17キロの減量されて、糖尿病薬を中止し、ヘモグロビン A1C 5.8%となって寛解に至りました。その後現在まで1年半寛解を維持しています。実例紹介のまとめです。
私の担当する外来に糖尿病で通院されているおよそ500名のうち4人の寛解した方がおられて、割合としては125人に1人で、全国のデータとほぼ同じでした。また、4人いずれの方も10%以上の減量を達成していました。まとめです。これまで話したように、2型糖尿病は寛解させることができます。日本全国のデータと当院のデータから寛解させるためにはおおよそ10%の減量、少なくとも5%の減量が必要と考えられます。それによって治すことができなくても薬を中止または大幅に減量できます。寛解を維持するためには健康的な食生活と運動習慣を身につけることが大切です。ここで私からの話は終わり、続いて栄養管理部の話に移ります。栄養管理部管理栄養士の中谷です。私からは糖尿病が寛解した4名の方の食事の傾向と考察についてお話しします。本日の内容です。糖尿病治療前と寛解後の食事と間食の比較、それと食事のポイントについてお話しします。まず、糖尿病が寛解した4名の方の糖尿病治療前と寛解後の食事を比較してみました。治療前は、朝食は食べなかったり、食べても菓子パン2個だけ、おにぎりだけとか、主食しか取っていませんでした。お昼ご飯はカップラーメン、夕食はご飯と主菜のおかずだけだったり、カレーや焼きそば、スパゲッティなど麺類といった単品料理であることが多かったです。こうしてみると、主食だけ、あるいは主食と主菜の組み合わせで、野菜の摂取量がとても少ない食事内容です。一方、寛解後の食事は、朝はモーニングセットのようなパンとサラダ、オムレツといった内容だったり、ご飯と納豆、野菜炒めなどおかずが充実していました。お昼ご飯は手作りのお弁当を持って行ったり、コンビニでサンドイッチとコンビニ惣菜の唐揚げやきんぴらごぼうなどおかずを組み合わせていました。夕食は和食が中心で、ご飯とお肉や魚などの主菜、野菜料理が一品二品用意されていました。こうしてみると、寛解後のお食事は主食、主菜、副菜が揃っており、バランスが取れた内容になっています。また、間食についても治療前と寛解後を比べてみます。治療前は夕食後に菓子パンやポテトチップなど、高カロリーのものを食べていたり、糖分の入った紅茶やコーヒー、ジュースなどを日頃から飲んでいました。一方、寛解後の間食は、食べることはあっても治療前と比べると食べる回数が減っていたり、食べるタイミングは食後すぐにするなど工夫されていました。間食内容はエネルギーの量が低いものにしていたり、適量の果物に変更したり、ミックスナッツや糖質の少ないロカボクッキーなど、糖質量の少ないものを選ばれていました。また、飲み物も糖分の入っていないものに変更されていました。食事、間食内容、それぞれの食行動で良い変化があり、寛解につながったと考えられます。糖尿病の治療前後で比較した食事内容を踏まえて、寛解につながったと考える食事のポイントについてまとめます。まず、食事は規則正しく食べることが大切です。食事の組み合わせはバランスを意識して、主食、主菜、副菜を組み合わせましょう。特に野菜は毎食食べることが大切です。また、糖質を取りすぎないためにも主食は適量を守りましょう。間食については、食べる回数やタイミング、量などルールを決めるようにしましょう。例えば、果物だったら、糖尿病食事療法のための食品交換表1単位、リンゴだったら半分、みかんだったら2個ぐらいの量が適量です。また、一口チョコのような、一口サイズのチョコレートだったら3個ぐらい、個包装のクッキーやビスケットだったら2枚程度がちょうどいい量ですね。
あと、糖分の入ったコーヒーやジュースなどは血糖値の急上昇を起こすため、飲み物は糖分の入っていないものを選ぶようにしましょう。以上で食事についてのお話は終わります。続いて、リハビリテーション部の話に移ります。私の方からは、寛解のための運動指導についてのお話をさせていただきます。リハビリテーション部の健康運動指導士の浜辺と言います。よろしくお願いいたします。本日の内容はこちらになります。まずは、糖尿病患者さんへの運動指導。そして、体重、体組成の変化。運動のポイント。そして、寛解のための継続ポイントになります。今回は先生の挙げられた症例2の方を例に改善のポイントについてお話しいたします。症例は50代の女性です。気泡に2型糖尿病や高度肥満症があり、人間関係での悩みや職場のストレスで休職中でした。血糖コントロールや減量を目的とした自主運動の習慣化を目標に、入院中から運動のリハビリを行いました。リハビリテーションに関しては意欲的でしたが、安定剤の影響もあって昼間に眠気があり、活動量が低下している状態でした。ご本人の一番の希望は、仕事復帰をして周りの人に認めてもらいたい、けれども自信がなくて不安だとのことでした。そこでまずは達成可能な小さな目標として、日中に起きて過ごす、外来リハビリテーションへ通うという目標を立て、スモールステップで大きな目標として仕事復帰、体重 90kg の達成を目指すことにしました。まずは日中に起きて過ごすという目標の達成のために、生活リズムの改善からスタートしました。初めのうちは私が朝食後と夕食後の決まった時間に病室へ伺い、リハビリテーションを行い、ご本人の気持ちに合わせて、徐々に決まった時間に自身でリハビリテーション室へ来ていただくようにして、自主エクササイズや趣味の編み物なども行っていただきながら、日中起きている時間を確保していきました。退院後はご本人の目標に合わせて、実際の出勤時間を想定し、朝8時半からの外来リハビリテーションを行いました。この頃には体重も減少し始め、日中起きて過ごすリズムもできて、自発的に運動や体重の記録をつけたり、自主エクササイズにも積極的に取り組まれたりするようになりました。無事に仕事復帰され、週5日の勤務ができるようになってからは、現在まで受診時に体力測定や体組成の測定を行いながら取り組みを継続されています。こちらが体組成や腹囲の変化になります。リハビリテーション開始時、109kg あった体重は 72kg になり、現在も維持されています。体脂肪率が48%から31.8%へ減少。BMI が38から25.2。現状値である25未満まであと少しです。腹囲が111.8センチから89センチ。に減少し、先生のお話でもあったように血糖値にも改善が見られました。その他の変化として、もともと手先が器用な方で編み物を習われていましたが、それ以外にも手芸や工作など様々な趣味に挑戦されるようになりました。周囲の人たちが取り組みを認めてくれるような言葉をかけてくれたなどとも話され、人間関係のストレスも減少してきている様子でした。また、この方は体重が減少し、体型が変わるたびに新しいジーンズを購入されてきたのですが、現在も新しいジーンズの購入を楽しみにされています。当初に比べ自信が回復し、表情も柔らかくなり、前向きな発言も増加してきたいと感じています。では、運動のポイントについてお話しします。運動のポイント1です。日常生活での活動量をアップしよう。ニート、非運動性活動熱産生といって、運動以外の普段の活動の中での消費エネルギーを増加したり、何かを行うついでに行えるながら運動で糖などのエネルギーを消費していきましょう。例えば、通勤時に一駅分歩く、遠くのスーパーへ買い物へ行く、
テレビの CM 中に足の上げ下げなどを行うなどといった運動になります。続きまして、運動のポイント2です。運動として活動量をアップしよう。この方が実際に行っていた運動メニューです。体重が重く、膝や腰の痛みの訴えがあり、もともと運動習慣もなかったため、座って気軽に行える運動を中心に行いました。歩行に関しては、通勤や習い事に通うための公共交通機関の利用を想定して、階段やスロープでの院内歩行を行いました。認知症予防体操、コグニサイズは、YouTube、ホロニクスグループチャンネルにて公開していますので、ぜひご覧ください。それではですね、皆さん、ここで一つ体操をご紹介いたします。一緒にできる方は一緒にしていただけたらと思います。これからの時期ですね、寒くなって外出する機会が減ったりしますので、お家で簡単にできるもの、ちょっと一緒にやってみましょうか。まず、重心運動を行います。かかとの上げ下ろしを10回行っていきます。せーの、1、3、4、5、1回上げ下げします。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK です。では足踏みができる方はその場で足踏みをしていきます。やってみますよ。せーの、なので、皆さんご自分に合った運動をですね、無理なく楽しみながら取り入れていただけたらと思います。じゃあ次のスライドです。運動のポイント3ですね。これは結果や取り組みを目で見て確認しようというものです。活動量計、アプリ、運動継続カレンダーなどですね、何でもいいので、ご自身に合った方法で記録を行うことで、取り組みや経過の確認が行えて、達成感やモチベーションの維持につながることもあります。今回の患者さんは運動継続カレンダーを利用して記録を行っていました。最後に、寛解のための継続ポイントです。まずは達成可能な小さな目標から立てましょう。簡単に行える、継続しやすい活動を見つけましょう。消費カロリーや運動の記録を見えるようにしましょう。そしてですね、思うように結果が出ないとですね、ネガティブになってしまうこともあるかもしれませんが、そのような時にはポジティブな声をかけてくれる人を見つけて、どんどん褒めてもらいましょう。皆さんご自分に合った取り組みを見つけて、ポジティブに寛解を目指していただけたらと思います。
私たちが支えますので困ったらご相談ください。続いては看護部のお話に移ります。皆さん、こんにちは。看護部の松井です。よろしくお願いします。今日は糖尿病寛解とのフットケアについてお話ししていきたいと思います。本日の内容は、1、フットケアと糖尿病の関係。2、フットケア。3、フットケアのポイント。4、事例紹介についてです。まずはじめに、フットケアと糖尿病の関係を説明します。糖尿病とは血糖の高い状態が続くことです。血糖の高い状態が続くと足の神経障害が起こり、感覚が鈍くなり、傷や怪我に気づきにくくなります。抵抗力の低下により傷が化膿しやすくなります。また、足の血流が悪いと傷が治りにくくなります。さらに視力の低下も伴うと足の変化に気づかずに放置してしまい、足のトラブルが重症化してしまうことがあります。そこで大切になってくるのがフットケアです。足を守るには足のトラブルを起こさないことが大切です。足のトラブルから感染したり、足が腐ってしまって足を蹴らないといけない状態になることがあります。しかし、足のトラブルが起こってしまっても早く見つけて受診することで足のトラブルの悪化を防げます。フットケアとは少しでも長く歩ける足を守るということです。歩いたり、運動を行うことが血糖のコントロールにつながるため、糖尿病の寛解を目指すのにフットケアは必要と言えます。フットケアのポイントは、1、足の観察方法。2、足の清潔。3、爪の切り方。4、靴の選び方です。足の観察のポイントは、足のトラブルであるタコや魚の目、水虫がないか、皮膚が乾燥してひび割れたり、皮膚が赤くなったり腫れたりしていないか、靴ずれなど傷がないか、また、傷から嫌な匂いがしないかを観察します。嫌な匂いがしていると感染を起こしています。このような状態になってしまったら、糖尿病内科や皮膚科、形成外科の医師や看護師に相談してください。皮膚を清潔にするために、入浴の際は火傷をしないように湯加減を確認すること。36度から39度が適温です。足を洗うときは、足の裏や指の間まで丁寧に洗ってください。洗った後は、よくすすぎ、指の間まで水分を拭き取った後、保湿をすることが大事です。これらを行うことにより、トラブルなく皮膚の健康を保つことができます。爪の切り方も重要です。深爪になると、爪の横の肉が持ち上がり、巻き爪になります。爪を正しく切ることが巻き爪の予防になります。爪のサイドがトゲ状に残っていると、歩いた時に圧がかかると、傷になることがあります。爪の角を起こすことで足のトラブルの予防になります。靴の選び方は、つま先に余裕があるか、靴の幅、足の曲がる位置は合っているかなど、足の形に合わせて選ぶことが大切です。事例紹介です。森田先生のスライドで紹介した D さん、50歳男性、身長181センチ、体重103キロ、47歳の時に2型糖尿病を指摘された方です。2ヶ月ごとに通院されていました。フットケアが未介入でしたので、診察に来られた時に足のチェックを行いました。皮膚の色は良く、足は冷えていませんでした。足の甲の脈もよく触れました。足全体に傷などはなく、皮膚トラブルはありませんでした。爪の形は問題ありませんでしたが、両側の親指の爪のサイドが深爪になっていたので、爪の切り方を説明しました。また、かかとが乾燥していたため、保湿の必要性を説明しました。5ヶ月後に再度足チェックを行いました。爪は整えられており、足は保湿されていました。
足トラブルを起こすことなく、フットケアを行えていたため、年1回の足チェックとなりました。正しいケアを行うことで、足のトラブルを起こさず、寛解に至ることができました。医誠会国際総合病院糖尿病チームには、フットケア専門の看護師がいます。お気軽にご相談ください。続いて、薬剤部の話に移ります。こんにちは。ホロニクスグループ医療法人医誠会国際総合病院薬剤部の中川です。糖尿病治療における薬の役割についてお話しさせていただきます。本日の内容です。1、薬の役割。2、症例。3、薬の紹介についてお話しします。1型糖尿病では、基本的にインスリン依存状態というインスリン分泌がほぼゼロとなり、不足するため、体外からインスリンを補給しなければ生命を維持できない状態なので、インスリン強化療法を必要とすることが多いです。2型糖尿病は、まず食事療法と運動療法を行い、それでコントロール不良だった場合、血糖値を下げる飲み薬である経口血糖効果薬の増量や併用、または GLP-1 受容体作動薬という薬の使用を考慮します。それでも血糖コントロール不良があれば、インスリン製剤が追加されます。インスリン製剤が追加されても血糖コントロール不良だった場合、インスリンの頻回注射や持続注射となります。生活習慣、肥満、ストレスなど、個人の要因がコントロール不十分で、環境食事療法と運動療法で治療が開始されますが、それでも血糖コントロールが不十分の場合、血糖コントロールを改善するために薬の使用が開始されます。左の図が生活習慣、肥満、ストレスなど、個人因子と血糖のバランスが取れていないイラストで、薬を服用することにより、右の図のように、個人因子はそのままで血糖のバランスが取れるようになります。生活習慣が改善してくることで、左のイラストのように薬の作用が強く出ることになります。そのため、右のイラストのように、お薬を減量し、血糖コントロールを調整します。さらに個人因子が改善すると、お薬を中止してもバランスを取ることができるようになります。ここで実際、経口血糖効果薬が開始となりましたが、血糖が改善され、お薬が終了となった2例をご紹介します。まず、森田先生のスライドで、実例2の40代女性で、メトホルミン錠が朝食後1錠、夕食後1錠で開始になりました。1ヶ月後に朝食後2錠に増量となりましたが、個人因子が改善され、その5ヶ月後に朝食後1錠に減量となりました。さらにその6ヶ月後にはお薬が終了となりました。次は実例3の20代男性で、メトホルミン錠が朝食後1錠、昼食後1錠、夕食後1錠が開始となりました。その10日後に昼食後1錠が中止となり、グラクティブ錠が朝食後1錠で開始になりました。生活習慣が改善され、その2ヶ月後にお薬が終了となりました。ここで先ほど紹介した2例で登場した薬2剤についてお話しします。メトホルミン錠は、肝臓で糖が作られるのを阻害する作用、細胞へ糖の取り込みを促進する作用や、腸から糖を吸収することを抑制する作用によって、血中の糖の上昇を抑えます。グラクティブ錠は、食事の摂取などにより、消化管で生成されるホルモンであるインクレチンを分解する DPP-4 を阻害します。それにより、インクレチンが分解されにくくなります。インクレチンは血糖値が高い場合、インスリンの分泌を促進し、血糖値を下げる作用があります。薬剤師からのお願いです。薬の服用は自己判断でお薬をやめたり増やしたりしないで、お薬の副作用についてや不安なこと、わからないことはまず薬剤師にご相談ください。
お薬は用法用量を守って正しく服用してください。薬剤部からの発表は以上です。続いて臨床検査部の話に移ります。ホロニクスグループ医療法人生会医生会国際総合病院臨床検査部元谷です。糖尿病寛解検査データの変化についてお話しします。本日の内容です。糖尿病とその他の生活習慣病、糖尿病寛解の症例3例、まとめについてお話しします。糖尿病とは、血液中に含まれるブドウ糖、いわゆる血糖が増えてしまう状態です。原因は糖尿病の種類によっても異なり、免疫の働きの異常により生じる1型糖尿病と、遺伝や生活習慣の乱れにより生じる2型糖尿病があります。2型糖尿病の場合、高脂肪、高カロリー、食物繊維不足の食事のほか、運動不足やストレス、睡眠不足などの様々な要因による高血圧、動脈硬化、脂質異常症などの生活習慣病が重なっています。今回は2型糖尿病が寛解した3例の改善していった検査値を見ていきます。ピックアップした項目としましてはこちらになります。まず1つ目は肝臓の機能を評価する項目である AST、ALT、ガンマ GT です。これらの数値が高い場合は肝臓にダメージが生じているために、肝臓の働きに影響が出ている恐れがあります。特に ALT は肝臓のみに多く含まれる酵素であるため、健康な人の検査値では ALT よりも AST の方が多くなります。続いて2つ目は血糖のコントロール指標としまして、血糖とヘモグロビン A1C です。血糖とは血液中に含まれるブドウ糖のことで、ヘモグロビン A1C とは過去1から2ヶ月の血糖の平均値を反映する検査項目となります。最後3つ目は脂質異常症の指標として中性脂肪です。高すぎる中性脂肪値は脂質異常症であり、中性脂肪は食べ過ぎにより肝臓で作られる中性脂肪を増加させ、運動不足により蓄積を促します。これから寛解した症例3例の検査値がどのように改善していったかを一緒に見ていきましょう。森田先生の症例1の方です。グラフは青色の棒が体重、オレンジ色の折れ線が血糖値を示します。2019年までの検査値をご覧ください。血糖値、ヘモグロビン A1C ともに基準値を超えており、肝機能項目である ALT、ガンマ GT の数値は高い数値でした。これが2020年4月以降の検査値では基準値以内の検査結果となっていることがわかります。この方の適正体重は60キロですが、糖尿病診断時の体重は75.5キロでした。適切な食事運動療法により適正体重へ近づくとともに、検査値も基準値以内の結果となり、糖尿病が寛解されたことがわかります。続いて、森田先生の症例、丸2の方です。この方の糖尿病診断時の体重は122.7キロであり、その際の血液検査の数値はどれも非常に高く、特に肝機能項目である AST、ALT の数値が高くなっています。2018年11月より、中性脂肪の数値が基準値以内となっています。これに伴い、肝機能項目の数値も改善されていったことにより、脂質異常症により肝臓の機能が衰えていたと考えられます。この症例では、食事運動療法による適切な食事量によって適正体重に近づくとともに、食べ過ぎによる中性脂肪の増加を抑え、検査値も基準値以内の結果となり、糖尿病が寛解されたことがわかります。最後、森田先生の実例紹介、丸4の方です。この方の適正体重は72キロですが、糖尿病診断時の体重は107キロでした。下の表を見ていただきますと、検査値のうち中性脂肪の数値が非常に高いことがわかります。この方は食事運動療法による継続的な運動と
適切な食事量により適正体重に近づくとともに、継続的な運動によって中性脂肪の改善、その他の検査値も基準値以内となり、糖尿病が寛解されたことがわかります。以上、寛解した3例の症例を比較したところ、どの症例でも体重が適正体重に近づくとともに、検査値が改善していることがわかります。適切な食事運動療法による糖尿病治療は、糖尿病の寛解だけでなく、高血圧や脂質異常症など、生活習慣病の改善にもつながることが考えられます。臨床検査部からの発表は以上です。それでは質問コーナーに移ります。1型糖尿病は治せないのですかという質問をいただきました。回答としましては、現在の医療技術では治せませんが、根本的に治すことを目指した研究が今行われており、将来的に根治する可能性はあります。現在はインスリン治療により健康を維持することが可能です。次に、インスリン注射を続けていると体に何か弊害は出るのでしょうか？回答としましては、食事運動療法と合わせて行うことで特に弊害が出ることはありません。次の質問は、なぜ糖尿病の合併症で神経に障害が出るのでしょうか？答えとしましては、高血糖による神経細胞の変化、動脈硬化から来る神経細胞への血流不足により神経障害が出てきます。糖尿病の初期症状はどんなものがありますか？自分で気づけるものはありますか？答えは、糖尿病の自覚症状は、喉の渇き、尿が多い、体重の減少、体のだるさ、手足のしびれがありますが、これはかなり血糖値が上昇した時の症状であり、初期の軽い段階では自覚症状がありません。本日のお話しした内容が皆様の日々の健康に役に立つ情報であれば幸いです。本日はご参加いただきありがとうございました。シルクセリシン配合の基礎化粧品、セリシャススキンをぜひお試しください。